私の名前は根本達志と申します。もともと絵を描く平面作家で活動していました。その後ですね、陶芸と出会い、以後約30年間陶芸活動をしています。現在は陶芸大学校でろくろの講師として約30名の生徒に後進の指導を行っております。私の作品はですね、自然の中からインスピレーションを受けてイメージを膨らませて構成しています。ろくろ成形、一鎮書きの技法で造形と文様のバランスに重点を置き制作しています。私の作る作品から日本の美しい四季の自然を感じていただければと思います。